いつものようにあの道を抜け、崩れかかった廃屋を通り抜け、喜びも悲しみも連れて、少年は焦げた匂いのする野原に向かう。暖かい午後の日差しにさえ心を許すことのない少年は、草も何もないこの場所にだけ疲れ切った心を委ねていた。そっと寝転んで見上げた空がまばゆい光を放ち、少年は光に飲み込まれた。どこか懐かしく、母親にも似た優しいぬくもりの中、まるで腹の中の胎児のように。気がつくと少年は目にいっぱいの涙を浮かべ、草も何もないいつもの野原にただ呆然と立ちすくんでいた。こぼれそうな雫を拭い、力強く握った手の中で、胸に誓った熱い思いが一枚の銀のコインに変わる。そして少年の手の中でコインが激しく輝き出す。